にちは。今日はこれから3日間オートミール生活をやってみたいと思います。オートミールは私の普段の食生活にもよく取り入れてるんですけど、3食オートミールをちゃんと食べるっていうのはあまりやってきたことがなくて、この間生理前でちょっと爆食期間が長くて結構お腹がぽっこりしてきちゃったんで、オートミール生活とあと腹筋も毎日やって、どれぐらい絞れるかっていうのを見ていきたいと思います。なんですけどオートミールだけを食べるんじゃなくて、バランスとか考えて野菜を入れたり、あとタンパク質を入れたりっていうのをしながら3食作ってみたいと思います。めっちゃ本格的な中華のスープの匂いがします。でもサムゲタンって韓国料理だよね。美味しい。すっごい優しい味がする。
もうまい。うまっ。うね。今からジム行ってきます。これいつも飲んでるやつなんですけど、ウルトラの、レモン味の BCA を作ったので持ってきます。It down, I know I might be headed for 2 drops. Now that you got me started, I just can't stop. No, yeah.